みなとさん、猫に囲まれて嬉しそうな顔してるな。あ、青葉さん、どうして私の顔をそんなに見てくるのかしら。別に。みなとさんってそんなに猫好きなんですか。わけのわからないことを言わないでくれる。猫に対して特別な感情なんて持っていないわ。へえ、そうなんですか。お、別の猫が来ましたよ。あ、これは猫の信頼の証。かわいい。すっごく撫でたい。ふふ、みなとさん、猫好きがダダ漏れですよ。これはさすがにみんなには内緒にしといた方がいいかな。